単独で生きてるのがトラです。自然界ではめったにトラ同士が出会うことはないと言われてますが、めったに出会わないトラ同士が出会うとトラの場合喧嘩するんですね。トラは一旦喧嘩を始めると相手が倒れるまで戦います。熊要从下面喂还是从上面喂？从上面拿。